通勤通学中の皆様おはようございます。プクタの世界時事ニュースの時間です。さあ本日はですね、X ファイルからの話題になります。かつて大変人気を博しましたあの大人気ドラマ X ファイルが今回ですね、ついにリブートされることになりました。で、こちらね、大変話題になっているわけですが、単に人気ドラマがただリブートされますよというだけの話ではなくって、様々なベースというのがあるんですね。で、その一方、これに対しね、主に保守派を中心にね、うんざりしているという状況もあるようですので、このあたり現状ね、海外でどのようになっているのか、詳しく見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあ、それでは本題です。こちらね、見えておりますが、皆さんこれご存知ですか？ X ファイルです。これはですね、1993年から2018年にかけてアメリカで制作されました。超常現象をテーマにした SF テレビドラマと、そしてね、ちょうどここ真ん中に見えておりますが、これがね、主役のデビッド・ドゥカプに演じますモルダーですね。そしてその右側にいますのが、その同僚、スカリーを演じますジリアン・アンダーソン。この二人のコンビというのが、このドラマの大きな要素となっているんですね。で、その後ですね、この主演のデビッド・ドゥカプに、契約上の問題が浮上したということで、この X ファイルを降板することになりまして、その後ね、こちらのジリアン・アンダーソンも X ファイルを降板。その後、ドラマが終了することになります。でね、この X ファイルのリブートというのが注目されているのにはですね、別の理由もありまして、それがこちらになるんですが、これね、先月の話です。とあるポッドキャストにね、オバマ元大統領が出演するんですが、この中でね、エイリアンは実在するんですかと聞かれたところ、実在すると答えたんですね。ただね、これかなり軽い感じで答えてるので、どこまで本当なのかなっていう話なんですが。Are aliens real? They're real, but I haven't seen them. And これによりですね、この騒動がホワイトハウスに波及し、トランプがこれについて言及。このトランプがね、ペンタゴンや他の政府機関に、これに関してのファイルを公開しろと指示するんですね。これまさに X ファイルでしょ。で、さらにはね、こんな話も出ておりまして、トランプ氏の義理の娘、ララ・トランプ氏は、今週、ポッドキャストで、大統領はエイリアンについて発言する準備ができており、適切な時期にその演説を行う予定だと示唆した。しかし、それはホワイトハウスにとって初耳だった。水曜日に、この件について質問された報道官、キャロライン・リービット氏は、笑いながら記者団に対し、そんな演説があるなんて、初めて聞きましたと述べた。で、関連する話題というのはこれだけではありません。こちらね、ザ・リバーさんですが、スピルバーグ最新作、ディスクロージャーで7月10日公開決定ということで、なんとね、宇宙人ものといえばスピルバーグですから、僕たもね、E.T. 大好きですが、このスピルバーグの異星人映画、これね、ディスクロージャーデーというタイトルで、つまりは、開示の日ということですね。これがね、今年の7月10日に公開されると、こういうことになってるんですよ。まさにね、シンクロニシティとはこのことかと思いますが、そしてこんな中で出てきたのが、こちら、X ファイルのリブート版だったというわけです。X ファイルリブート版、ダニエル・デッドワイラーが主演に決定。ダイアン・クーグラーが監督へ。そしてね、その下込み出しがありますが、Hulu が名作 UFO ドラマの復活に向けたパイロットを正式に承認した。映画、シナーズの監督が脚本と監督を務める。ということでこちらにありますパイロット。こちらが本日のキーワードになります。Pilot. ということでこちらはね、もう写真もありますから説明不要ですよね。これはね、パイロットという意味になります。で、これはもう日本語としても使われるので、つまりは飛行機の操縦士ですよね。ただ元々はですね、こちらになるんですね。特定の海域に詳しく安全に航行できるように船に乗り込んで指示を出す人。ということで、こちらはつまり水先案内人のことです。その船長に対してね、こっちに進んでください、あっちに進んでくださいと指示する人。これをもともとパイロットというんですね。そしてその後これがね、行き先を決定する人という意味で飛行機の操縦士になっていくと。で、こちらのね、元の文脈で、その方向性を決定するものという意味でこのようになるんですね。新しいラジオ番組やテレビシリーズを紹介し、その人気や反応を試すために制作される番組。ということで、このね、パイロット版というのは、そのテレビ番組でね、そのシリーズを本格的に制作するかどうか、これを決定するための試作品の第1号のことです。これで OK となれば、晴れて、正式にドラマ化されると。つまり今回のこの報道というのは、X ファイルのドラマシリーズが正式に制作されますよというものではなくって、パイロット版が承認されましたよと。こういうことだったんですね。そしてね、現在発表されているのがこちらになります。ダニエル・デッドワイラーという女優さんで、主人公2人のうちの1人を演じると発表されています。で、一応ですね、今回は続編ではなくって、リブートとされているんですね。で、主人公2人でしょ。で、現状はオリジナルを踏襲するストーリーになると言われておりまして、これはこれでね、主に保守層の間で、議論になっておりますので、ちょっとこれは後ほど見ますね。で、監督というのもね、すでに分かっております。こちらね、名前出ておりますが、ダイアン・クーグラー。もう現在ね、ノリに乗っている監督で、クリオとかね、ブラックパンサー。シナーズもそうですが、あとこれをね、以前もご紹介しましたが、アイアンハートの監督ですね。現状、この風神で、X ファイルのリブート、パイロット版を制作すると。で、これはね、もともと報じたのはデッドラインなんですが、現状ね、こんな話が出ています。
ショーランナーのクリス・カーターは2023年のポッドキャストのインタビューでクーグラと話をしたことを明かし、多様性のあるキャストで X ファイルをリブートする予定だと語っていたと述べた。同じインタビューの中でクーグラはオリジナル版 X ファイルのスタージリアン・アンダーソンともこのリブートについて話をしたことを明かした。ということでね、現状では、リブート版はね、多様性のあるキャスティングになりますよ。スカリー役のジリアン・アンダーソンとは話をしていて、現状ね、他の記事を見てみますと、このジリアン・アンダーソンは、もし打診があればね、出たいと、このように語っていると言われています。でもどうなんでしょう、これ続編じゃなくてリブートだと言われているので、出るとしても、スカリー役として出れるのかどうか、ちょっとね、その辺わかりませんが、本人は出たいと言っているようですね。で、もう一つですね、ハリウッド的な背景をお話ししておきますと、こちらね、ハリウッドリポーターにこの記事が出ているんですが、現在のね、テレビ業界というのは、ゆっくりとね、衰退していると。で、ここで出ているのがパイロット版の数の話でして、そもそもね、このパイロット版という制作体制は非常にリッチなものなんですよね。試作品として実際に作るわけですから。で、現状はね、これがほとんどもうなくなってしまっていると。で、その他ですね、アメリカでは非常にリッチな作りのトークショーというのが人気だったんですが、これも続々と終了していて、低予算のね、ポッドキャストに移行していると。こういった話なんですね。つまり、こんな中で出てきた今回のパイロット版の話というのは、結構ね、大きな意味を持っていまして、ある程度ね、この X ファイル、そのクオリティに自信があるということなんじゃないかなという気はしますね。結構本気なプロジェクトなんじゃないかなと思います。こちらバラエティこれを伝えています。なぜ彼らは自分たちのメディアを壊すために黒人女性を使い続けるのか。ということでもうね、この感じになってます。で、これね、もうどこ見ても同じなので、ちょっと代表的なとこ見ていきますね。失敗して、出来の悪さを指摘する人たちが人種差別主義者だと非難され、そして打ち切られるのが待ちきれない。モルダーもスカリーもいないなら、それは X ファイルじゃないよ。これはいいレーススワップだ。白人が一つの番組、一つの物語ごとに排除されていく。予想通りだ。なぜ新しい番組が作れないのか。リブートばかりだ。X ファイルのリブートが必要なのか。誰もこんなものを望んでいません。オリジナルのアイデアは何もなく、今は何でもレーススワップやジェンダースワップばかりだ。ちなみにですね、もうこちらね、もう恒例のね、こういった画像が作られておりまして、ここもそうですね、これ、どこかで見た2人ですね、これ。こういうのがね、作られている状態です。こちらおなじみディスカッシングフィルムがこれを伝えています。すべてのエピソードは捜査官たちが直面する人種差別についてのものになるだろう。エイリアンとかビッグフット見つけたんだぜ、みたいなやつだろう。パスだ。また多様性のゴミなのか。今や 12% が、つまりこれ黒人の人口ですね。が、あらゆる作品の 80% で主役を務めないといけないらしい。X ファイルはその役目を終えた作品だ。唯一無二のドラマであり、そっとしておかれるべきだが、残念ながらハリウッドはこれらを破壊することしか知らない。赤毛のキャラクターを黒人にしたのか。またかよ。この赤毛というのはスカリーのことですね。スカリーというのは赤毛のキャラクターで、これね、女優さん金髪だったんですが、これ毎回染めてたんですね、赤に。髪が傷みすぎてすごい抜けたと言っておりましたが、要するにこれスカリーをレーススワップしたと言ってるわけですが、今のとこね、これスカリーがそもそも出るのかというのはわからないですね。その下ね、私は2年先の未来から来ましたが、このブラックファイルはキャンセルされましたと。もういい。人種やジェンダーについて説教されるのはうんざりだし、どうせこれもそういう内容でいっぱいなんでしょう。で、この下もね、ダイアン・クーグラーはすごいと思うけど、X ファイルは違うということで、スタジオにとってはね、今回のリブートというのは、かなり確信があってのものなんじゃないかなと思うんですが、現状ですね、少なくともネットでは否定的な意見が多いというような状態になってますね。特にね、よく言われているのが、またリブートかよというところで、ダイアン・クーグラーだったらね、もうオリジナル作った方がいいんじゃないのという人もいるようですね。で、こちらね、X ファイル関連のポストではないんですが、先ほどのね、テレビが衰退しているという話に繋がっている部分ですね。このポストね、非常に話題になったんでご紹介しますね。だから、映画やドラマを見るのをやめたんだ。白人はいつも悪役。黒人男性はいつもヒーロー。女性がいきなり乱暴か。父親はいつも間抜け。母親が全てを仕切る。ちょっとね、ここ YouTube 的なあれで一個飛ばしますね。伝統的価値観は毎回バカにされる。男性は弱く、情けない存在として描かれる。トランスジェンダーがどの物語にも無理やりねじ込まれる。そしてゲイのキャラクターはなぜか何でも知っている。ハリウッドはもうプロパガンダ機関だ。テレビを消した方がいい。ということで、これがね、DI の文脈に沿って、主にテレビ疲れですね。これを言語化したポストとして大変話題になりました。だから先ほどね、この X ファイルのリブートに否定的な人結構多かったでしょ。これは、大体ですね、そのベースが、どうせこれなんでしょと、わざわざ私たちが見てきたX ファイルをリブートして汚さないでくれよと、オリジナルを作ればいいじゃないか、言っているものが実際多いということですね。はい、ということで本日はですね、大変人気を博しました超常現象ドラマ、X ファイルがリブートされるという話題を見てまいりました。いかがだったでしょうか。先月のね、オバマやトランプの発言、そしてね、7月に公開されます、スピルバーグの映画なんかを見てみても、今回のね、この X ファイルのパイロット版の正式決定というのは、すごい面白い立ち位置にいるでしょう。ただ現状ですね、先ほども言いましたが、ネットではね、またリブートかよという声もね、かなり多く、正式決定の第一報で出てきたのがね、これだったので、
保守層を中心にね、反発されているという状態。そもそもね、パイロット版の数が少ないということで、これでね、ゴーサインが出るのかどうか、ライアン・クーグラーの手腕に注目が集まっていると、こういう状況になっています。で、これにつきましては特にね、X ファイルファンの皆さん、ぜひ感想を聞かせてください。ということで、本日の動画は以上になります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、グッドボタンお願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。